どうなの？どうなのこれ？どっちが勝つ？早いな。早いな。こんな感じか。じゃあ、ここでいいか。こうして。なるほど。じゃあ、こうして、こうして、あ、防具盾に羽は置けないんだ。なるほど。じゃあもうこれでいいや。なんだこれ。ほい。ほい。ほいと。なんか違う。なんか違うんだよな。どうもどうも、さかなでございます。さかなのマインクラフトでございます。本日はね、久しぶりに、招き猫の超えたところのね、商店街建築の方ね、続きやっていこうと思いますよ。それではね、本日はまずダークオークが欲しいので、軽く切っていこうと思います。ね、この状況からね、切っていくんで、まあちょっとビフォーアフター的な感じでね、木を切っていこうと思いますよ。びっくりした。びっくりした。ちょっと今木を切って寝ようと思って夜になったからなんかいたし怖え、これマジ怖えぞ。なんだあれ。さてさて、こんなもんでいいですかね。で、森はねこんな感じになりましたよ。まあちょっとずつね木が減ってるんでね、もうちょい買っちゃったら、ダークオークの植林をねやっていこうと思います。そんではそんでは、招き猫なんですがね、こちらですね、多分動画で紹介した時とね、だいぶ形が変わってるんですよ。まあ今は中途半端なんですけどね。これですね、説明しますと、これをね、作る動画を撮ったんですけど、録画ミスでね、ファイルがぶっ壊れたんでね、その回がお蔵入りになってしまって、代わりにね、1.9 のバージョンアップのね、説明会が挟みましてね、もう結構前になっちゃった、なんかもう10日でもないけど、まあ、1週間ちょいぐらい前にのオクラ会があったんでね、いやいやいや、まあこの続きをね作っていこうと思います。こんな感じでね、柱の周りをね、この柵で囲ったり、あと柱の色が赤一色じゃないんで、黒色の粘土かなを入れて、松かダークオークの柵かで、ちょっと足を太くする感じの装飾をして、で足元をグローストーンで明るくする作業と、あとここにベンチを作って、ベンチの中にグローストーンを埋め込むんですけど、上がねグローストーン感が出ないようにカーペットをかぶせるっていう作業とかをねした感じのやつでございます。今回はまずこのね続きからやっていこうと思うんですが、そのオクラ会でね、あまりにもねこの色がなんていうの、まあ、グラデーションというか、そのなんか単一すぎるんで、単調すぎるのか、うん、単調すぎるんで、この間のね、この磨かれた安山岩かなんかを、この花崗岩か、磨かれた花崗岩に置き換えていく作業をね、していこうと思います。それではまずは、この間のね、磨かれたやつをね、取っちゃいます。こうしてね。で、確かね、その動画の中で、この花崗岩、あ、じゃあ安山岩か、安山岩が足りなくて、でそれでなんか生配信でこのなんか安山岩とか花崗岩を取りまくる配信をねやったんですけど、いやいや、そもそものね動画がね、録画ミスによってね、お蔵入りになっちゃうっていうね、そんな感じのことがありました。いやいやいや、それがあってですね、僕が使っている動画編集ソフトがね、ソニーのベガスプロっていうやつなんですけど、それがねなんかどうにもね調子悪くって、なんか違う編集ソフトにしようかなと思って、いろんな人が使ってる Adobe のクリエイティブクラウドに入ったんですよ。なんか月額のやつなんですけど入ったんですけど、そっから入った途端になんかベガスの調子が戻ってきちゃって、みたいなみたいな、なんなのこのタイミングっていうね。まあそのベガスじゃなくて、その Adobe の方はフォトショップとかね、動画編集以外のやつでも、もうバンバンなんかいろんなソフトがあるんで、まあそっちの方を使えばいいかなとは思ってるんですけど、なんだろうな、この敗北感。まあその Adobe の方を使えればね、いろんなね職場でも使えたりするんで、まあ使ってるとこ多いと思うんでね、まあなんかどっかで通用するようにはなるんですけど、
なんだろうこの敗北感。うん、結局ね、まあ慣れてるのはね、その1年以上使ってたベガスなんで、うん、使ってるベガスなんでね、まあ、編集の速度で言うとベガスの方がねまだ早いんですけど、極めたら多分ねアドビの方が上なんかなって感じがするんですが、てかなんかどっかでゾンビの声がするが、多分地下だな。この地下のね湧き潰しをね多分ちゃんとしてないから多分湧いちゃうんだよな。こん中かな。てか確かこの下に洞窟があるんだよな。まあその辺の湧き潰しもね、まあ、そのうちやっていきましょう。うわ、新しい村人ゾンビだ。うわ、なんか P 版とかであったやつですね。なんかこの 1.9 アップデートがさ、そのなんだろう、いろんなね、いろんなプラットフォームのなんか今まで PC 版と違ってたやつをなんか統合したみたいなアップデートって感じがしてますよね。うん、で今のはなんかあの P 版であった変な村人なんかな、もしかしたらなんかプレステとかでもあんのかもしんないけどさ、いやいやいや、いやー面白いね。まだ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 新要素が隠されているというか、まあ、知らない要素がたくさんある。 1.9 あ、ゾンビいたな。ちょこれ湧き潰ししちゃおうか。ちょいと飯食っといて、であとなんか空腹度が満タン時になんかこう回復の速度が上がりましたよね、だいぶ。よいしょよいしょ、熱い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 。なんかね、だからよりなんか早く戦線復帰ができるようになりましたよね。何これ、え、ん、何の声、待て待て、あ、ウィッチだ、ウィッチの声か、ウィッチの声が追加されたんだ。あぶね、死んじゃう。あー、ウィッチについに声が追加されたんだ。知らなんだ、気持ち悪い。ウィッチの声、新しいやつ。うーわ、あんな声なんだ。あれをよう採用したな、よう採用したわ、あれを。気持ち悪い。で、あのこのね、なんか一列掘ってあるのはこんな感じでこう道をね後で置くんで、ね、今までなんか少しずつこう整地をしながら、やってたねこの商店街建築なんですけど、整地をかまさずにもう一気にこう道をね作りながらやってった方がなんか効率的なんかなみたいなやつをね、あのそのなんか録画をミスった回でね言ってたような気がしますわ。はい、それではね、この招き猫周りはねこれで本当に完成かな。うん、でこっからね先に関してはねまだまだ未定なんで一旦これ止めといて、今回はねこの上ですよ、上、上をね作っていきます。まずはねダークウォークを木材に変えて、なんかそのフレーム作りかな、うん、フレーム作りをしていきましょう。なんでまあちょっとこれを一旦延長させてみようか。この屋根の内側部分のデザインがねまだ固まってないんで、まだね細かいところをね作ることができないんですが、とりあえずフレームだけであれば多分このまま延長していけばいい感じのデザインになると思うんで置いていきます。よし、こんな感じか。ちょっと見えづらいですけどね、あっちにも棒が出っ張ってます。そんではそんでは落ちましょう。食らうな。なんかこれ成功しない時があるんだよな、これが。そんではそんではね、上の棒が置けてあるんで、今度は下のね棒をねこれを延長していきます。この下の辺ね、これをこうバーッと延長していきます。だからねここと、待って待って待って、これ上で湧いてる、上中、はあ、こん中にいる。こんにちは、いたのねあんた。あん中でゾンビ飼うか。まあデスポンしちゃうけどね。であっち側とこっち側をね延長していくんで、こっち側はこのままもうここに乗っちゃおうか。こうしてよいしょ、でこっちを延長していきます。よし、こっち側 OK ですね。で反対側も同じく、よし、そんではそんでは次にどうしようかな。ちょっとまだそのクリエイティブでねちゃんとデザインできてないんで悩んでるんですけど、お店をねこの
柱と柱の間に1店舗ある感じで、柱があるとするとこのね柱と柱の間にお店がこうポンポンある感じにねしていこうと思ってるんですよ。なんですけど、ちょっとね上のそのクリエイティブでね少しだけデザインしてあるやつを思い出すと、奇数になると上のデザインとこの柱の位置がねぴったり合うんですよ。だからそうなってくると真ん中に両開きドアを置くと左右にこうズレが生じちゃうんですよね。真ん中にお店の真ん中に両開きドアを置こうとした場合、このね柱と柱の間のマスはね偶数じゃないと多分ズレが出ちゃうんだよな。いやー説明が難しいね。いや日本語って難しいわ。ねやってみようか。うん、このね門の入り口に関しては2個分け2個分け3個分け、ここがね要望になりまして、でこの次から4つの白羊毛をダークオーク、4つの白羊毛をダークオークってやると、柱の感覚的に多分ここのここでは柱を置かずに1個飛ばしてここでね柱を置いていくとここがね9になっちゃうんですよね間が。なんでただここをダークオークにしちゃって、そんで柱を1個ずらして、あこうすりゃいいのか、これでいいか。だからお店の足元にね中心に両開きドアがあるとすればこの位置になると、うん、ここの辺に両開きドアがある。説明しづらいな語彙が少ねえから。そんな感じですよ。あーこうすりゃいいのか、なるほどね。ちょっとその本来のその作ろうと思っているね大須商店街のやつとはちょっとデザインがまた変わっちゃうんですけど、まあこうすりゃいいか。まあマイクラで適用するとこうなると、だから1234こうなると、でこのね柱と柱の間に1店舗1店舗って感じでね作っていこうと思っています。次回ねまたもうちょっとフレームをね作っていく作業と、あと屋根をねつけていく作業をねしていこうと思います。よし、それは最後にねちょっと気になっていたことがありましてね、そのねあのバージョン 1.9 のねなんかいろいろな動画が出てるじゃないですか。でその中でねここ数日ねそのよくそのバージョン 1.9 に関する動画で見るのが、あの干し草ブロック、小麦ブロック、どっちか分かんないけど、その落下ダメージがなくなったと。うん、なんですけど、それもねちょっとや動画でやろうかなと思ったんですけど、またなんかそのなんかパクリだみたいなコメントがねつくのが、僕はですねその干し草ブロックの落下ダメージではなくて、このね氷結歩行が先か落下が先かみたいなやつをねやってみようと思いますよ。じゃ何が言いたいかというと、この砂利でねまず上がってきますよ。よし来た、2スタック分の砂利なんで、高さ128か、128の速さで落ちつつ、であの水にね落ちたら普通助かるじゃないですか。なんですけどこの氷結歩行によってその水が凍っちゃった場合落下ダメージで死ぬじゃないですか。落下が勝つのか氷結歩行が勝つのかというね実験を最後にしてやっていこうと思いますよ。それでは氷結歩行対落下、本日のね動画ご視聴ありがとうございました。あとね今まで皆さんありがとうございました。なんかこの最後の遺言みたいな感じなんだけどね。さて生き残ることができるかどうか、いくぞ3、2、1、ご視聴ありがとうございました。また会おう。どうなのどうなのこれ、どっちが勝つ、どっちが、わお、わお、マジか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 、なるほどね。で、出ると、凍る。おー、面白い。面白い。面白い。あ、凍るんだ。凍るじゃない、溶けるんだね、あれがね。溶けるんだね、あれが。いや、なんかコメントにあったけどさ、すぐ溶けますよってあって、溶けるんですね、面白いな。なるほど、落下が勝ちましたよ皆さん。ねえ、安心して飛び込めるぞ。よかった。いやー、いい発見になりましたよ。ではご視聴ありがとうございました。また会おう。